かチャンネル。皆さんこんばんは、ゆうかです。ゆうかチャンネル25日目になりました。今日お届けする曲は森山直太朗さんの生きてることが辛いならという曲です。この曲は2008年に発表された曲なんですけれども、歌詞がですね、生きてることが辛いならいっそ小さく死ねばいいという強烈な歌詞から始まる歌になっておりまして、発表された時はすごく物議を醸したと言われている曲です。その部分だけ聞きますと、やっぱりどうしてもストレートすぎるというか、ちょっとパンチのある歌詞になっていますので、賛否両論ありそうな曲ですけれども、最後まで聞いてみると、生きるとはどういうことなのか、人生とはどういうものなのか、すごく考えさせられる素敵な歌だなと私は思います。どうしても私たちは生きているということ、死ぬということに対してすごくこう構えてしまいがちな、大きなものとして捉えてしまいがちなものですけれども、本当にこの歌を聴いていると、自然の流れに身を任せて、自分の運命に身を任せて、悲しいことがあるかもしれないけれども、それもこうしっかり受け止めて、そして寿命を全うして、命を終えるという、なんかそのなんていうんですかね、自然な流れに身を任せて生きていくという、そういうシンプルな考え方もありなのかなということを思わせてくれる歌でした。悲しいことがあったら、泣くのは赤ちゃんだけとは決まってないから、思う存分泣けばいいし、悲しいことがあったら、それはいつか自分の心の中にお花が、その悲しいことを栄養としてお花が咲くはずだから、それをしっかり守って生きていけばいい、なんかそんなメッセージが込められた歌になっていて、私もこうびっくりした歌なんですけれども、最後聴き終わる頃にはすごく優しい気持ちになる歌だなと思いました。いろんなことを思う方いらっしゃるかもしれませんけれども、ぜひぜひ未来は明るいんだという気持ちを持って、この歌を聴いていただけたらなと思います。それでは聴いてください。生きてることが辛いなら。生きてることが辛いなら、いっそ小さく死ねばいい。恋人と親は悲しむが、
Oh,